こんにちは。こんにちは。今日の東京地方は久々に晴れでございます。若干の夏が蘇ってきた感じで蒸し暑いですね。暑いですね。で、今日は久々にこう夏らしい T シャツに、そうでもないですかちょっと僕ねこうオリンピックのデザインカラーを意識してきたんですけども、中止になっちゃったもんですから、採用中止になっちゃったもんですから、ちょっと悲しいなと思うんですけども、それは置いといてですね、ちょっと今回はですね、夏の最後にふさわしい、サーフィンの物語をお持ちしてみました。題名が大きな音が聞こえるかという、榊司さんっていうんですかね、多分ねお菓子屋のケーキ屋のアンダかな、あれかなんかが多分ベストセラーになってる方なんですけども、全然ね読んだことなくて、多分自分では、人から勧められなかったら読まなかっただろうと思う出会いなんですけども、出会ったきっかけはチーム埼玉のキャプテンに、つけちゃんという方がいらっしゃるんですけども、その方がですね、前回の先日の埼玉でやってるビブリオバトルという本の紹介合戦のイベントがありまして、そちらで紹介してくれたんですね。でつけちゃんは、すごい旅が好きな方で、もうずっとねいろんなところを行ってる方なんです。ですからものすごいね詳しいんですよ、旅の世界で。あとね旅に関する、ガイドブックじゃなくて旅に関するいろいろな本もいっぱい読んでるんですね。多分そういうのとの旅の感覚に優れているつけちゃんだからこそ、手繰り寄せた本じゃないかなという感じがします。なんでかっていうと、この表紙ですからなかなか一般の人手取らないと思うんですけど、これ内容はですね、高校2年生の、男の子が、サーファーだけを、楽しみとして生きている青年なんですけども、その他の生活がすごくたらけてるというか、夢も希望もなく、なんか勉強も好きじゃなくで、親にもなんかこう真正面向いて喋らないような、そういうチャランポランな性格を送っているような、高校2年生だったんですけども、サーファーだけは楽しくやってたんですね。でも別にそのサーファーでプロになるとかそういうことを考えているわけでもなく、本当に趣味としてやってたんですね。ところが多分ね地名は正式に出てこないんですけど、湘南だと思うんですけど、湘南の海でやっぱりいつものようにこうサーフィンを楽しんでたら、そこに千人っていうその波の場所のなんていうんですかね、主みたいな人がボソッとその主人公の青年に話しかけるんですよ。で、君は終わらない波を見たことがあるか、乗ったことがあるかっていうんですね。でその主人公の青年は何それってことで、詳しく説明されなかったから自分でインターネットで調べて、見たら、要するにアマゾンの、川でこのなんていうんですかね、月のなんかこう周期のあれって、海がこうなんていうんですかね、こうダーッとこう川に逆流してくる時があるらしいんですね、月に1回ぐらい。それを川がこう下ってくる水と、海のこう上ってくる勢いとかぶつかって波が起こるんですって。でそれが海岸で起きてる普通の波っていうのはだいたい1分か2分ですわーっとこう終わっちゃうんですけど、その川をずっと逆流してる勢いがあるんで、そのまんまぶつかったまんま波がずっと何キロも続くっていう、本当にだから終わらない波っていうものがあるっていうのをね、見ちゃったんですね、インターネットで。そしたらそのタラッとしてた青年の中に何かこう来たみたいな感じがあったんでしょうね。で自分がそのアマゾンでこの波に乗りたいって決めるんですね。でそこから、いろんなことを経験して、最後こうそのポロロッカっていうんですけど、その波のことを、そこの場に行くまでのストーリーを600ページに、綴っている物語なんですけども、とにかくですね、そこに行くことがなんていうのかな、目的はもうそこに行って波に乗ることなんですけども、そのまでのまず自分が、そのアマゾンに行くためにはどうしたらいいかって高校2年生で考えて、まず金を貯めなきゃいけない。でアルバイトするんですね。
でそのアルバイトもですねボロクソみんなきついわけなんですよ。でなんか時間的に半年間で、40万ぐらい貯めなきゃいけないってこともあって、結構肉体系のガテン系のバイトとかやって結構ねへこたれていくんですよ。でそのバイトをまた次の見つけたりとかやっていくんですけども、その一個一個のねバイト経験がねすっごくねリアリティがあって読んでてね面白いんですよ。だから最終的にはその波乗りに行くところがゴールなんですけども、その行くまでのこの主人公が通っていくいろんなこういわゆるだから例えて言えば一つ一つの障害が一つのやっぱ波なんですよね。それをこうどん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 クリアしていくのが本当に週刊少年ジャンプっていうんですかね、週刊漫画の一番最後のページってこう終わった時に次の発売いつかなみたいな、次読みてよみたいな感じで終わるじゃないですか。それがこの本は大体ね5ページかね10ページぐらいの間にどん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 つながっていくんですよ。だから一回もう読み始めたら、止まらないですね。で私は効果不効果読むのが遅かったんで5日ぐらいかかりましたけども、なんか読むのが早い、ギャッちゃんという方とかダーネさんという方なんかは一晩で読んじゃったっていうぐらい、それぐらいページを閉じるのが、もどかしいというぐらい面白い、小説でした。ですから別に読んだからってね何の教訓があるんだよとか言われたら困っちゃうんですけども、僕にとってはね久々に、面白かったなと、本当に面白かったなという小説でした。で実は節々にちょっとこれ北川康さん書いてんじゃねっていうぐらいで、名台詞がポポってこう入ってちらっとねそういうのもありまして、楽しめて、そこそこやっぱり学べちゃう本なのでぜひ読んでいただけたらと思います。今週は600ページの長い本ですけどもぜひぜひ読んでみてください。こんな感じです。以上です。